こんにちは、多和田由美子です。夏近しといった感じのこの時期ですが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。さて、三鷹市の市政の動きをお伝えするみるみる三鷹。今回は6月より公共施設など市内17カ所に設置された救命機器 AED について取り上げました。また6月13日に行われた太宰治賞の授賞式の模様も合わせてご紹介します。清原市長の一言コーナーと合わせ、どうぞ最後までごゆっくりとご覧ください。さて、それでは救命機器 AED が市内各所に設置されたことについてご紹介しましょう。正しくは自動体外式除細動器、通称 AED は生命の危険性がある場合などに使用する医療機器ですが、これが法律の改正により誰もが使えるようになりました。市では安全安心のまちづくりの一環として、この6月から市役所や市政窓口など市内17カ所にこの AED を設置しました。本日は防災課の菊池課長補佐をお招きしまして、AED の利用の仕方や設置の狙いなどをいろいろとお聞きしていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。最近時々テレビや新聞などで見聞きする AED ですけれども、まずこれはどんな機械なのかといったあたりから教えていただけますか。はい、わかりました。AED は正式には自動体外式除細動器という、医療の機器です。今日1台お持ちしましたが、これが、そうです。あの意外とコンパクトなものなのですね。そうですね、どこにでも気軽にお持ちできる大きさですね。はい、こちら今日開きますと、音声が流れてしまいますので、ちょっと開けませんけれども、音声に従って、操作すればですね、簡単に使用できるというものです。もう自動でじゃあ音声でガイダンスが流れる、はい、ということなんですね。こちらの音声に従って、こちらのパッドをですね、心臓を挟むような形で、強い電気を一瞬流します。その電気ショックを与えることで、停止した心臓を蘇らせることが、できるわけです。はい、ご存知のように、心臓は命を支える重要な、臓器ですので、心臓のトラブルは重大な、急を要する場合が多いのですね。はい、身近な場所にこの AED があれば速やかに、処置ができ、かけがえのない命を救うことができるわけです。救急救命のための機械だと思っていただければ良いのではないでしょうか。例えば、東京でもこの3ヶ月間だけ見てもですね、駅のホームや、会社のロビーなどで、AED を使って、一命を取り留めたというケースが5件も確認されています。そうなんですか。万が一の場合には AED のあるなしは生死に関わることもあるわけですね。でもそんなに重要な機械ならもっと早くに設置してあればよかったのにというふうに思ってしまいますが。はい、実はこの機械は今説明しましたように医療のための機械で、最近医療の現場でよく使われるようになりました。しかしこの機械を使うことは医療行為ですので、今までは医師や看護師以外の使用は禁じられていたわけです。例えば救急車などで病院に向かう途中で救急隊の人たちが AED を使えば法律的に違法行為となってしまうわけです。これではまずいと2年前に法律の改正で医師免許を持っていない人でも使えるように変わりました。今回、市が AED を公共施設などに配置することにしましたのはこういう背景があります。はい、よくわかりました。
しかしですね、今まではお医者さんしか使ってはいけなかった医療機器が、こういった私のような素人にそんなに簡単に使うことができるのかちょっと不安なんですけれども。そうは思われるのも当然だと思います。患者さんに機械を当てること、機械が、症状をですね判断しまして、使用が適切かどうかを判断します。心配はないのですけれども、やはり事前に使い方を、レクチャーを受けておくことがですね大事かと思います。市では今回の配置に合わせまして、設置している場所の職員や関係者にはですね、一部の職員はもうすでに講習を受けています。今後は施設の職員、全員に講習をしていきたいというふうに思っております。また消防署でもですね、講習会を行っていますので、市民の方にもぜひ参加をいただきまして、AED の使い方などを体験していただくと安心だと思います。そうですね。人工呼吸などの仕方を知っていくのと一緒ですよね。そうですね。AED が設置されている市内17カ所というのはどんな場所なんですか？はい。まず市役所、それから各コミュニティセンター、それから駅前の指定窓口、それから図書館本館と公会堂や芸術文化センターなど、通常たくさんの市民の方が集まる場所を選んでいます。もちろん施設内のアクシデントに備えることでだけではなくてですね、必要な時に貸し出しを広く使っていただけるようにもしています。もちろん施設の方もですね同行して操作などを行いますので、ご気軽に声をかけていただければよろしいかと思います。はい。病気や怪我など私たちの命に関わる出来事というのはいつどんな形で起きるか予測がつきませんから、 AED のような機械がきちんと配置されているというのは心強いことですね。そうですね。はい。本日はありがとうございました。ありがとうございました。防犯防災だけではなく、こうした病気などへの備えも暮らしの安全には欠かせない課題なのですね。それでは続いて、6月13日に東京会館で行われた今年の太宰治賞の授賞式の模様をご覧いただきましょう。太宰治の没後50年を記念し、三鷹市が千曲書房と共催で開催している太宰治賞も今回でも復活8回目、通算22回目の今回は、応募作品1030編の中から、栗林幸さんの峠の春はが選ばれ、6月13日に東京会館で授賞式が行われました。栗林幸さんの峠の春は。栗林幸さんは札幌出身の小説家を目指す42歳。受賞作の峠の春はは、越後の山村の少女が貧しい暮らしの中で歌に支えられながら自分の居場所を探す物語で、前編を方言で綴った民話を読んでいるような明るい作品です。この度は太宰治賞というすごいものをいただいてありがとうございます。太宰治憧れの人なのでとても嬉しいです。賞を続けてくださった千曲書房と、それから三鷹市の皆さん、本当にどうもありがとうございます。これからも頑張って太宰治のように、一見弱いんですけども実はタフな書き手になりたいと思います。どうぞよろしくお願いします。受賞作品峠の春はと最終選考作品は太宰治賞2006として千曲書房から6月中旬に発行されます。定価は945円、お求めは市内の主要書店でどうぞ。6月19日は太宰治を偲んでの応答期ですが、皆さんも今年の受賞作品をぜひ読んでみてはいかがですか。それでは続いて清原市長の一言コーナーをご覧いただきましょう。皆さん、こんにちは。三鷹市長の清原恵子です。
アジサイが美しい季節を迎えています。さて、新川丸池の里はおかげさまで第2期の工事がこの3月に完成し、6月10日に新川丸池の里ワクワク村の市民の皆様と市が共催で開園記念式典を実施いたしました。1969年、池の水が汚れてしまったので残念ながら埋められてしまった丸池、それを市民の皆様がぜひ復活させようと三鷹市に提言してくださり、それを反映して1997年に第1期のワークショップを開催し、2000年に丸池が復活していました。今回新たに4枚の田んぼと、そして第一小学校、中原小学校、北野小学校、そして東大小学校の4つの小学校の記念樹が植えられました。当日私たちから各小学校の代表に木の名前を書いた樹名板をお渡ししました。これから四季折々の楽しい丸池の里の過ごし方が生まれていくでしょう。三鷹駅南口を風の散歩道を通って井の頭公園の方に歩いていきますと、右側に山本雄三記念館があります。開園10周年を迎えました。6月13日にその10周年の記念式典を行いましたが、その日から新しい展示が始まっています。山本雄三と三鷹の家と郊外生活、記念する出版物も財団法人三鷹市芸術文化振興財団が発行いたしました。山本雄三さんが10年間三鷹市に住み、米百俵や新編路傍の石などを書き上げた思い出深い建物です。山本雄三さんの人となりと作品にもう一度皆様出会ってみられませんか。それではまたお目にかかります。はい、それでは最後に三鷹市から鈴懸駐輪場の定期利用者募集についてのお知らせです。三鷹市で初めての機械式立体駐輪場鈴懸駐輪場が7月1日にオープン。ただいま1ヶ月、3ヶ月、6ヶ月の定期利用者を募集しています。この駐輪場は JR 三鷹駅南口から歩いて4分ほどの場所で、収容台数は1700台、地下式の構造で出し入れは自動式のエレベーターにより10秒程度でスピーディーに行える仕組みです。また立地の良さに加え、雨の日でも濡れる心配がない、盗難防止、24時間いつでも利用が可能など、いくつものメリットがありますので、ぜひご利用ください。利用料は1ヶ月2300円、大学生以下の方は2000円です。7月31日までに定期利用をお申し込みの方にはお得な1ヶ月無料キャンペーンを実施中です。お申し込みは6月30日までは専用の申し込み用紙で、まちづくり三鷹鈴懸駐輪場係へ。7月1日以降は同駐輪場管理室で随時受け付けます。また3時間まで無料、3時間以上24時間までは150円の一時利用のスペースもありますので、お気軽にご利用ください。お問い合わせは株式会社まちづくり三鷹鈴懸駐輪場係、電話番号 40-9669 へどうぞ。いかがでしたでしょうか。今回のみるみる三鷹、梅雨明けが待ち遠しいこの時期ですが、7月が近づくと誰しも考えるのはやっぱり夏休みのこと。海外ツアーのパンフレットを見比べながら、あれこれとプランを練っている人も多いのではないでしょうか。どんなに暑くとも
夏はやっぱり一年のクライマックスですね。それでは次回をどうぞお楽しみに。